2、3、4、5、6、7、8、2、3、4、柔軟体操、2、3、4、5、6、7、8、2、3、4、柔軟体操、2、3、4、5、6、7、8、2、3、4、柔軟体操、2、3、4、5、6、7、8、2、3、4、柔軟体操。柔軟体操、2、3、4、6、7、8、パンツ丸見えマイクは OK、2、3、4、6、7、8、パンツ丸見えマイクは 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 OK。